皆さん、こんにちは、こんばんは、ということでね。吉沢ひとみの飲酒ひき逃げ事件ですね。今日はね、とどめの一撃を加えておきたいと思いますね。もうとどめの人差しです。前回、前々回とね、簡単な検証をしましたけれども、引き続きね、本日も、さらに詳しくね、事故現場の決定的瞬間映像のね、この捏造映像をね、検証暴露したいと思います。この YouTube なんかにはね、ネット工作員によりね、たくさん同じ感じのね、ミラー動画が上がっていますけどもね、今日はね、ミヤネ屋で放送された動画ですね。検証、映像ですね。これを見ていきたいと思います。まだまだね、たくさんの人がね、事故現場の瞬間の映像ですね。あれが本物だと思ってる人たちがね、たくさんいるみたいですけども、あれはね、合成画像です。私ね、もう最初から言ってます。合成ですね。これはね、そのミヤネ屋からの映像ですけども、映像というか、映像を切り取ったものですけどもね、こういうふうにね、この前も言いましたけども、ね、自転車のこの後ろのね、泥除けの部分が切れてたりします。他にもたくさんありますね。簡単にわかる方法がね、結構あります。一応拡大しておきますけどもね、こういうふうに切れてます。切れることはないんですね、これね。しかしこうやってね、後ろとも重なっていないのに切れてます、これね。それをね、隠そうと思っていろいろ手直しをしてたりする、映像なんかもね、他の番組なんかで流れてたりとかします。そしてね、これを隠すためにね、いろんな工作が行われてます。この、画像の不備を手直ししようと思ってね、ここに、黒く塗ったりとかね、後で手を加えてるのがね、結構あります。その他にもね、たくさん、おかしなところはあります。例えばね、何で言ってたかね。影ですね。これも後で言いますけども、影、標識のポールなどの影が映ってないとかね、歩行者のリアクション、これね、皆さん、いろいろ言ってますけども、これスピンネタなんですね。それから、歩道の色ですね。ラインの色とか、スリップ痕、あと音声も入ってるやつが流れてましたけどもね。あれも捏造ということがわかります。あと33333のトリプルシック、トリプルシックスなのかな、あれ。3×6×18 の、トリプルシックスのマーキング、獣の印とかね。あと、目撃証言とかもね、たくさんありましたけど、これももう全部嘘ですね。アクターがやってます。バイクなんかのね、目撃情報とかありますけど、そういうのね、簡単に作れますね。アクターを使えばね。あと、たくさんネット工作員のスピンネタがね、こういう、画像の不備をね、見破られないためにね、別の方にね、皆さんをね、意識をね、スピンしますね。釣るわけです。他の情報でね、おかしな情報。例えば、そこの歩道には、歩道じゃない、車道にはね、車、止まっていなかったと。なので、ね、ひき逃げしないでそこで、ね、救護措置、救護措置か。ね、それを取ることができたと。なのでね、嘘の証言だったとかね、そういうふうに釣っていきます。しかしね、実際こういうね、画像の方のね、インチキをね、見破られないために、皆さんをね、そちらの方に誘導していってるわけですね。誤誘導ですね。簡単に皆さん釣られます。こういうネタにね。そして、検証とかね、やってました。どこでしたかね。二つばかり検証してるとこありましたけども、専門家が。こういうのもね、簡単にね、もう国家ぐるみでやってるわけですから、協力体制でやってますからね。
簡単に、ね、嘘をつくことで人を騙すことができるわけです、大衆をね。事故があったというふうにね、何も検証してませんから、彼らは。ね、私たち見せてません。いや、簡単にああいうのでね、ご誘導されます。まあ、あとは車体の映り込みとかね、荷物の飛び方、引かれた瞬間ね、女性の荷物が飛んだりしますけども、あれもね、おかしな風ですね。おかしな感じです。まあ、そういう感じですね。ざっと言えば。まあ、この、とりあえずね、このハイライトになってるやつ、ハイライトにね、これしたいと思います。このね、画像の、おかしな画像、ね。この自転車の画像ね。これはね、おかしいです。ね。他の動画でもね、そうです。同じ感じのやつでも、ミラー動画ですね。たくさんの人がね、工作員が、ぼやけた映像をね、ぼやけた画像をアップしてますけどもね、顔にぼかしが入ってないやつとかもありますけども、だいたいね、この辺がおかしいです。このね、泥除けの部分、自転車ね。そういうのね、今日はやっていきたいと思います。これはね、そのミヤネ屋のその動画ですね。先ほど私が撮った動画、画像の元になるやつですね。これちょっと見ていただきましょう。ここですね。この辺でも切れてるんですね。ね、もうぶつかる前からここが切れてました。ここね。もう途中の画像が抜けてるんです、ここはね。もうこっからすぐここに、途中のこの映像がないんですね。切れてるんですね。もうすぐここからここに移ります。自転車の、光った自転車の、車輪の部分ですね、後輪の部分。かなりのスピードが出ているように見える。これがアップですね。この辺は何ともなってないですね。ここで、止まる瞬間で、みんなが気づく瞬間にここが抜けるんですね、色がね。で、抜けるわけがないんです、ここね。何の影も映りませんしね。どっからの影も映りませんし。ここは抜けるはずがないんですね。ここで今引かれました。でもすぐここに映りますから。少しじわーっとこう映らないといけないんですよね。おかしな画像です。ね、ここ、抜けてます。もう、こっからすぐここに移りますからね、タイヤが。それからこのエアロバンパーもね、最初の方で言ってましたけどもね、おかしいですね。うん、ここの周りにちょっとこう、ぼかしが見えませんかね、ここのね、膨れてるところ。こういう風にはならないんですね。そしてここでね、もう、元に戻るんですよね。急にね。たったの1、2秒で戻るんですよね。1秒かな。
ありえません。少しね、当たってたらもう少し時間かかると思います。戻る時間がね。人工近くで見ていたという人は、ねえ、このリアクションがおかしいなって皆さん言ってますけども、合成画像ですから当たり前です。ねえ。助けに行こうとはしません。なぜならね、合成画像だからです。ね。このテロップもそうです。ね。ここを隠したいわけです。ここをね、見せたくないんです。バレますから。どーんという。なるだけ見せたくないんですね。こうやってテロップを下に入れてますから。大きな衝撃を受けました。あの衝撃君から。今度はね、ちょっと画面の明るさをね、少し上げてみます。そして見てみましょう。ちょっとスローモーションでね。今一回消えましたね。ね、ここで消えます。この葉。車に気づいた瞬間、驚く瞬間にね、ここが抜けます。ね。ここだけ抜けてますよね、白いのがね。いろいろね。色を変えてみたりとかしてみましょう。明るさを変えたりとかね。抜けてますね。コントラスト。ね、コントラスト。こういう感じです。抜けてます。ね。シャドウ。した方がわかりやすいかもね。ハイライト。ね。思いっきり切れてますよね、こうやってね。明るさを最大限。色の調整、色合い。あ、ノイズ調整ができる。ノイズ調整があったんだけどね。分析。シャープネス。もうシャープネスにするとすごいな。ね。切れてます、やはりね。いろいろとね、見てきましたけども、この後もね、他に、いろいろと、おかしな点がありましたからね、続けて、ぜひご覧ください。こういうね、やらせとか捏造というのはね、昔から行われてます。ただね、皆さんがね、気づかないだけです。IS のテロとかね、最近ですね、これはね、IS のテロで、世界中で、いろいろテロが起こってましたけども、ああいうのも、捏造、ほとんどというかもう 100% 捏造ですね。あと911ですね、これ飛行機なんかもね、CG でしたから。それから NASA ですよね。民間機のね、飛行機の、事故なんかもね、結構やらせが多いです。そこから、ケネディですね。ケネディはね、
スピンネタで、オズワルドとかね、あっちの方に皆さん注目してましたけども、実際あれマネキンですから、ね。いつかね、その動画をや、ミラーかなんかしてみたいと思いますけども。まあ、ほとんどがやらせでできてるということなんですね。うん、皆さんね、エリート、ね、フリーメイソンリー、この人たちが作ったね、彼らがシュミュレイトする、世界の中にね、閉じ込められてますね。中にはね、気づく人もいらっしゃるかと思いますけどもね、ほとんどの人はね、騙されます。例えばね、この NASA の映像なんていうのもね、すべて作り物です。ね。ちょっと見ていただきましょうね。ね、こういうのをワイヤーで引っ張ってます。And no, not every scientist is in on it. It's not like that at all. But yes, there are some things hidden from you about creation and who you are, and it's for a reason. And it serves a purpose and a large plan. And the shape of our Earth and how it moves, as I've said many times, is not the most important. これはもうインサイドジョークでやってますね。こうやってね、ワイヤーで吊られてますけどね、もうこれジョークですね、ほんと。本当はそういう風にやってるんですけど、わざとこういう風に見せるわけですけど。ね、この手の仕草見てください。ね、手の仕草。何もないのになんかこう置く振りをやってますけどもね。これもね、合成画像でやるためにね、こういう、仕草になってるわけです。Has been leading people in that direction. And hopefully it'll do the same for those of you who always have had this feeling that deep down. ね、これ今は何もありませんけども。今何もありませんけどもね、後で合成すればね、何か物を置いたことになるわけです。ペラペラのハッチですね。Do not believe anything I say or that anyone says without proving it for yourself. That's all we're saying. Be skeptical. No more blind faith that we've all had for many years. この動き方とか。Prove all things. So let's first answer the見てください、これ。Question. What is this firmament that I'm speaking of and what proofs do I? So let's first answer the question. ね、こういうふうに画像合成してるからお化けになっちゃうんですよ。Firmament that I'm speaking of and what proofs do I have? ね。And the first thing. こういうふうになっちゃうんですよ。こういうのはね。Firmament that I'm speaking of and what proofs do I have? こういうのはね、たくさん、NASA ホークス。NASA ホークス。HOAX でね、調べればね、たくさん出てきます。ね。こういうのもね、なんか管制塔というか、NASA とかそういうのやってますけど、何もやってないんですね、これね。やってるふりだけですね、これね。中国も一緒、JAXA も一緒、ESA も一緒ですね。実際このようにね、あ、今ちょうどいいですね。これ創世記、聖書の創世記、ね、一章七節、ね、ここに書いてます。Maybe where clouds were kept in deep space, and that is partly true. There is different levels to the firmaments, but the firmament was also mentioned during the Great Flood. 実際はね、聖書に書かれるように、こういうふうにね、ドームがありますね。今のね、天文学ではね、広大な宇宙、膨張し続ける宇宙というふうになってますけどもね、実際はこういうふうにね、野球場のドームのようにね、壁があります。ね、天井があって、硬いドームに覆われていますね。これをね、聖書は、述べています。しかしね、NASA とか、そういう宇宙機関、天文学ね、現代の天文学、こういうのはね、すべて嘘を教えますね。なぜかといえばね、彼らはね、悪魔崇拝、なんですね。
なのでね、聖書と逆のことをね、我々に洗脳しようとしますね。旧約聖書メッセージね、これちょっと見ていきましょう。それ無事だから。こうですね。一章の六節、ついで神は大空よ。水の間にあれ、水と水との間に区別があるように、と仰せられた。一章七節。こうして神は大空を作り、大空の下にある水と、大空の上にある水とを区別された。すると、そのようになった。神はその大空を天と名付けられた。こうして夕があり、朝があった。第二日目。この大空っていうね、これのことですね。これファーマメントですね。これ空ってなってますけど、訳がね、フォーマメントってやつですね。壁がありますね。そこでね、まあ、おかしな話と、ね、今の人たちは思うかもしれませんけどもね。ドームがあって、ドームの上にも水があって、ね。ということになってますね。まあ、下の方はね、海ということになりますよね。大空の上にある水と区別されたんですから。大空の、ファーマメントの下にある水、ね。海の水でしょうね。と、上と区別されたとありますね。書いてます。firmament. In biblical cosmology, the firmament is the structure above theatmosphere of Earth, conceived as a vast solid dome. って書いてますよね。この verse, あ、ごめんなさい。vast solid dome. って硬いドームに覆われてるってことですよね。広大な vast solid dome ですから。ね、大空というよりは、硬いドームに覆われてる。ということですね。この聖書の、宇宙観ですね。まあ、これが本当なんですけども、ね、今の世の中の人たちはね、全く逆のことを信じていますよね。そのね、逆のことを洗脳、されたおかげでね、NASA はね、年間2兆円、税金からね、税金を使うことができてます。そして、JAXA は年間、2000億円ぐらいでしたかね、確かね。それぐらいね、皆さんを騙して、税金をね、予算を使えることになっています。お金があるということはね、パワーを増すことができます。コントロールするパワーですね。権力もつかめますしね。こういうのもね、サタンの入れ知恵なんですね。こういうのをね、何千年と繰り返していますね。たくさんの人がね、騙されています。そして、聖書のね、聖書的宇宙論のね、反対を、洗脳してですね、それで、コントロールしていくわけですね、世の中を。嘘でコントロールしますね。吉沢瞳の件もそうですけどもね。なので警察権力強くなったりとか、いろいろ法改正とかなるわけですけども。すべてはね、嘘でコントロールしようとします。世の中ではね。これはね、避けようがありません。ね。
人工衛星なんかね、ロケットとかよく打ち上げてますけどもね、こういうのもね、パーマメントにね、当たらないように、ね、当たったらね、落ちて、急降下して落ちてきますからね、そこを避けるように、こういう軌道をね、ロケットっていうのはね、飛んでます。ね。こういうふうな感じでね。海に落ちるだけですよ、これね。皆さん宇宙へ行ってると思ってますけどもね。こういうふうなね。ファーマメントに沿って飛ばしてるわけですね。なのでこういうね、軌道を描いてます。虹も一緒ですね。虹もドームに反射してますね。ファーマメントにね。こういうふうな。ね。無な飛び方をします。普通ね、直角に上に飛んでいかないといけないんですけど、そういうことはやりません。高価な、ロケット花火になってますね。それからね、だいたい、あ、今これ面白いのがね、あります。これはね、ファーマメントに、当たったんじゃないかっていうね、映像です。ちょっと見てください。And there's really no explaining exactly what we're seeing, but we do know that this thing is doing something weird. And I was looking at it and watching it and going, well, it doesn't look like it hit the firmament. And then, to my surprise, I seen some ripples, and you're about to see them move across what appears to be the firmament. こういうふうにね、波紋ができます。ね。Ripples, ドームに当たった瞬間。Just like ripples you've seen on water.まあ、これまだ検証が必要ですけどもね、今の映像はね、おそらく、ファーマメントに当たってるんではないかと思われます。まあこういうのでも、サンドッグでもそうですね。こういう反射しますけどもね。まああといろいろあります。これは、スプライトですね。スプライトなんかもね、上に反射しますから。ね。ファーマメントに反射してるわけですね。ちょっと映像出ないかな。ね、こういうふうにファーマメント、上に反射してますね。ここにあるということなんですね。まあ今の天文学はね、逆を言っています。ね、すべてを騙すわけですから。星書と全く逆のことをね、言ってるわけです。これが目的なんですね、サタンのね。そして、ね。地球と皆さんが思っているのはね、実際は平らです。そしてね、動いていません。映像出ますか？ね。昔のね、天動説。ね、ジオセントリックですけど、正確に言えばね、こちらの方が正しいわけですね。平らです、ほんと。ね、こう見た感じ。太陽も近いです。聖書的ね、解釈ですね。宇宙論。まあ、図に表すとこういう感じですね。皆さん、今の皆さんはね、ねえ、なんだこのおかしいのって思われるかもしれませんけどもね、今のね、地球が丸いっていうのもね、結構おかしな話なんですよね。水は曲がりませんし、重力も嘘が多いですしね。重力はね、理論だけの話ですから。ねえ。こういうふうにね、ドームがあるんじゃないかっていうふうに、ね、言
聞かれてます。聖書的解釈ではこういうふうになります。ね。ちょっと大きくしてみましょうか。このファーマメントの上にね、ヘブンがあるわけです。天国がね。ね、水は曲がらないんですからね。この前も言いましたけども、表面張力とかね、あれは小さな粒だけの話ですね。ね、海ね、海の水、相当な量ありますけどもね、これがね、70% と言われてますけども、まあ、70% だったらね、もうほとんど平らっていうことになりますよね。水は曲がりません。で、南極はね、その周りをね、取り囲んでますから。まあ、こういう形ですよね。ファーマメントって書いてますけども。たくさん聖書には記述があります。こうやってね。これが今のね、地球と言われるものですけども。ね。おかしいです、これね。一つもないんですから、本物のね、地球の映像というかね。これ全部ほら、NASA のね、昔の映像ですけども。これすべて嘘です。ね。作ってます、これ。このアメリカがね、すごく大きい形をしていたりね、北アメリカ大陸ね。全部色も違いますしね、形も違ったりします、サイズがね。大陸のサイズとかね、違ったりとか。雲が少ないですね、そしてね。全部アニメーションです、これはもうね。ちゃんと書いてる人が言ってますから。ね。もう一つもないんです、本物は。で、まあ、こういう感じでね。天動説のようにこう、回ります。月と太陽、星ですね。上の方が回るようになってます。これなんか。センターが北極になってます。ね。南極というのは大陸じゃなくてね、周りをぐるっと取り囲んでるわけですね。まあそういう感じです。近頃ね、ノーベル賞を取った、本庄佑特別教授ですか。この人面白いこと言ってましたね。研究とは何か知りたいという好奇心と教科書を信じないことと言ってますね。自分の頭で考えて納得できるまでやるとかね。面白いこと言ってます、この人ね。ほとんどの子供たちっていうのはね、こういうふうに、丸い地球をね、学校とかね、教育機関でね、教わるわけですけどもね、小さい頃からね、これがね、まずそもそも、洗脳なんですよね。こういうふうにね、嘘でコントロールしていきますね。衛星が飛んでるとか、ね、宇宙は広いとかね、自転公転ね、宇宙は真空だとかね、いろんな嘘、もうすべてにおいて宇宙に関してね、言われてるっていうことはね、全く、逆ですね、嘘ですね、なのでね、教科書、これもね、本庄さんがね、言った通り、信用してはいけないですね。ついついね、脱線してしまいましたけどもね、いつもの癖ですね、すいません、
続けてね、この吉沢ひとみの、飲酒ひき逃げ事件をね、ご覧いただきたいと思いますけども。他にね、いろいろ上がってます。ワイドショーなんかのね、動画が。すべて一緒です。ね。まあ、加工の具合がちょっと違ったりとか、するみたいですけどもね。基本的にね、同じです。ね。その点の指摘をね、続けて、ご覧ください。これ見てください。ね、影。ここに信号機がありますね。2本立ってます。ここは、標識が立ってます。ここにもね、なんか立ってます。こちらが、手前の方はね、影が長く映ってます。長く映ってますけどもね。ここ。標識のやつとかね。このポールですかね。ポールなんかもね、これは影が映ってませんね。それがまず一点ありますね。影が全然存在しません。ということはね、画像をいじったということなんですね。ちょっと映像を見ましょうかね。猛烈なスピードで。ここでね、引かれていくわけですけども。ここの自転車ね、泥除けのとこはちゃんと映ってますね。この時点では。あ、ちょっとスローにしますね。あ、これでスローか。これで十分スローになってました。最低のところまで。一番遅いところまで来てました。ね、もう一コマ行きます。もう一コマ行きます。ね。ここの部分ですね。ここの部分がね、非常におかしいですね。泥除けのところね。タイヤと泥除けのところ。そして、この引かれたらね、ちょっと変な風になります、これ。見ててください。あ、ちょっと飛びすぎましたね。もう一回。もう一回行きます。あ、これ。自転車もね、これ、前輪の部分ね。透けてます。これ前も言いましたけどもね。透けてます。これもね、なんかこう、ダブってますよね。下が透けてたりとかね。下が透けてますよね。前に行ってるのに透けてる。ああ。おかしいね。この部分ね。アップしたらおかしなのがわかります。これ、そしてちょっとね、前の残像が残ってるのかなんか知らないですけど。ここがね、早いです。急にこう横になりますね。あとこの、帽子か、あ、帽子じゃない。荷物かなんかありますね。この動きもおかしいです。ここを飛んでいきます、ここに。こう飛んできましたね。そしてね、この付近で消えるんですよね。そしてこの後ろからまた出てくるんですね。ね、変わった映像です。これ編集してると思います。ね、ここら辺に見えないんですよね。ちょこっとこの辺に白く映りますけど、なんか微妙な感じです、これも。今こう消えましたね。まあ、ここの後ろに隠れてるっていうふうにね、思うんですけども、その後がね、見えないです。もう一コマ。見えないですね。この後ろに行ってるはずなんです。こんだけ動いてたらね。これのことでしょうか。ね。急にここに出てきたんでしょうか。これのつもりでしょうかね。
これはね、手を上げてるように見えるんだけど、なんでしょうね、これね。こう消えるんですよね。で、今度ここに出てきます。荷物がね、飛んだ荷物。で、こういう飛ぶやつはね、インチキが多いですね。これなんかおかしいですね。お、こうしたお、道路は、あ、今度は少しアップ。少しアップしてます。これでもう途切れてるんじゃないですか、ここが。この部分が。ね、切れてると思います、これ。は、足。もう急にパタッとこうなりますからね。この部分がえら早いですね。この荷物。ね。隠したかったんでしょうかね、この後ろをね。ここまでで、まあ、アップしてるんですけど、この、ここで、切れるんですね。パッと消えますよ。よしや、せん、メニューしている。ね。これ影が見えません。こちらも影がないですね。ポールの影がないです。車の影はありますけど。合成してますね。ね。もう、ここの途中が見えないんですよ。急にこう、パッとなるんですからね。女性は、まっすぐに、これ荷物が見えた、今。誰のうち。あ、これか、荷物。手前に、映ってますね。女性。ん？これもなんかおかしな映像だな。まあいいや。ね、ここ。見てください。ね、こう信号がありますよね。信号の柱があります、ポールが。そしてここにもね、標識のポールが立ってます。ここにも立ってます。で、ここにも、真ん中のポールが立ってますね。グリーンゾーンというかなんというか、ここポールが立ってます。ね、こういうとこにもポールが立ってます。ね。建物の影すら入ってませんね。先の方はね、建物の影で隠れてたりするんですけど、この建物の影さえ映ってないんですから、この位置に。こちらの遠赤近くまで飛ばされていました。こういうところを撮るんじゃなくて、このスリップ痕のところを撮らないといけないんです、このリポーターはね。そういうところは。合成画像なのでスルーしてますね。こういう感じでも見てもね、見当たりません。すぐにレポーターはね、次の日にでも行ってるはずですから。ね。86キロでね、急ブレーキしたらね、スリップ痕が残ります。あるでしょうか。恣意的になったんですよね。
衝突の激しさが伺えます。行く様子が鮮明に映っている。鮮明に映っている。走り去っていく様子が鮮明に映っている。こういうのもね、どこが鮮明に映ってるんですか。ぼやけてるじゃないですか。ね、こういう風にね、擦り込んでいきますね。全然鮮明ではありません。ぼやけてます。変な撮り方してますよね。車がね、入ってきたところ、ここ映そうとしないんですね。なぜかといえばね、ここにスリップ痕がないんですね。車にはねられた二人の被害者は横断歩道のこの辺りにいましたが、映像を見る限り、ね、ここを見せようとしないんです。こちらの縁石近くまで飛ばされていました。だいたい5メートルはあるでしょうか。衝突の激しさが伺えます。ね、こういうのもね、衝突の激しさが伺えますってね。全然擦り込みですよね、こういうのね。その激しさが伺えます。顔見せないでこういうこと言ってるわけです。ます。ね、何も見せないで皆さんを擦り込もうとしてるわけですよ、これ。激しさが伺えます。ね、激しさが伺えます。伺えます。はい。こちらの縁石近くまで飛ばされていました。だいたい5メートルはあるでしょうか。衝突の激しさが伺えます。何が激しさですか、これ。コメントの方でね、指摘ありましたけども、この、映ってるビルですね、背景のビルね。これ、333333ですよね。横向きでね。横向きにすればですね。246で、サブ6じゃないですか。ね。サブロクっていうのはね、獣の印ですよ。666、トリプル6ですよね。それからこの歩行者もおかしいですね。ね、音もおかしいんですけどもね、歩行者。ね、今弾いてこの反応を見ててください。ね、こうやってこう前に逃げるんですけども。普通ね、こうやって、現場、ね、何があったんだろうかと思って、音の方を見るんですけど、見ないんですね。赤信号で横断歩道に突っ込み。でも、先の方に行って。自転車の女性らを跳ね飛ばし、走り去る乗用車。運転していたと見られるのは、ね、モーニング娘。我関せずという感じでしたよね。この、他の人たちも、全部ですけどもね。で、横断歩道に突っ込み。ほら、ここで。もう、我関せずですから、これ。ありえません。で、この目線もね、こう、隠してるのはね、目線がおかしいからですね、この CG がね。それから、この音ですね。音も、もちろん合成ですね。アメリカ同時多発テロ、911でもね、音声の合成がね、たくさんありました。ね。ね。もしね、こういう風にね、音がね、すごかったらね、ブレーキ痕、スリップ痕がないといけないですよね。ここのね、横断歩道の白さもね、異様に白いですね。一番手前の白線ですね。それからこのエアロバンパーですね。自転車も無傷、バンパーも無傷なのにね、エアロバンパーがこういう風に開いてね、あっという間に元に戻ります。こういうのもね、CG を使ってるからですね。真ん中を走行していまして、こちらの横断歩道に侵入。その時の衝撃的な映像が。スリップ痕全然ないじゃないですか。それから、これは何なんでしょうかね。ここにもついてます。真ん中の方にもね。向こう側にもついてますけど。歩行者用の、障害者さん用のなんか、あれですかね。これはセンサーかなんかですかね。押しボタンかなんかですかね。ここについてますけども。
これをね、瞬間映像とちょっと見比べてみましょう。少しなんかね、この形、違うように見えますね。上がね、もう少し大きくないといけないですよね。そしてなんか芯がこうやって見えますね、なんかね。これもつけたんじゃないでしょうか。少しなんか芯のように見えますね。ここにはプレートが貼ってあって、ここの上にね、器具がありますけど、ちょっとこれは感じがちょっと違いますね。ここはね、その場所ですけども、字が書いてるんですけどね。で、ここの上の方にセンサーみたいなのがありますけど、器具がね。先ほどのとはちょっと違いますね、これ、雰囲気がね。それからね、こちらの取材映像ではね、この縁石にね、オレンジ。オレンジですね、33ですね。33の意味がありますけども、オレンジがね、ここ塗られてます。塗料というか何かね、こういう、オレンジ色をしたのがね、縁石の上に、塗られてますけども、現場の映像はどうだったでしょうか。こうやってね、見た感じでは、その黄色の塗料というのはね、塗られていませんね。事故後に塗られたんでしょうか。それからこの赤いポール、ね、ポールもね、これ、ちょっと見えにくいですね。下がぼやけてます。なんか、切れてるようです。ね。事故後に塗られたんでしょうか。黄色の塗料が塗られてるようにはね、見えません。それからこの、センサーか何かですね。これもおかしいです。すべてがね、捏造ですから、シナリオから、この映像から、何もかも捏造ですからね。いろんなところにね、こういうおかしなところが、出てきます。私がね、気づいただけでもこれだけあるんでね。まだね、たくさんあると思います。ね、他にもね。皆さんもね、この動画を見てね、決定的瞬間の映像を見てね、ここがおかしいなっていうところがね、ありましたらね、ぜひコメントをね、打ってください。ね、私のね、気づかないところがたくさんありますからね。お願いします。それからね、今日はミヤネ屋っていうね、これはワイドショーになるんでしょうかね。これを見てきましたけどもね、ミヤネ、ミヤネ政治っていうのかな、これ。ちょっとわかりませんけど、お名前。ミヤネ屋のこの人ね、コメンテーター。イルミナティハンドサインをやってますね。イルミナティハンドサインですね。それから紫着てます。これもね、赤と青を合わせた色ですね。この人黒ですけども、下は白でしょうかね、もしかして。わかりませんけども。それからセット。ね。このベルのシンボリズムかもしれませんね。これ何でしょうかね。それから、オレンジ。オレンジっていうのはね、数比で言えば、唯一色の中で33数比になりますね。これをね、セットに多用してます。このオレンジ色。ここにもあります。ここにもありますね。なぜオレンジを使ってるか、この後ろにもありますね。それはね、33の意味があるわけですね。フリーメイソンリーの意味があるわけです。ね、こういうところに、色でもね、マーキングをされてるわけですね。皆さん、気づかないと思いますけども。ね、赤と青を使ったりしてます。赤と青。ね、テロップに赤と青を使って、それで紫なんですね。吉沢瞳の、年齢もね、33でした。ね、もう最初からね、引退はね、決まってたんですけどもね。
最後にね、こういうやらせ事件をね、やって、締めで、引退したわけですけどもね、どうでしょう、まだ36とかね、37とか39とかね、オカルト数が待ってます、もしかしたらね、また、この事件の続きがあるかもしれませんね、簡単にね、そういう業界とか、そういう人たちとね、手が切れるとは、私は思いませんね、息子もいることですしね、ずっと協力し続けるんじゃないでしょうか、こういうやらせ関係ね、なのでね、皆さんもまだ続けて注視、していただきたいと思いますね。また悪さをするかもしれませんね、またやらせ事件とかね、なんか登場してくるかもしれません。指摘しだしたらね、止まりませんね。今日はね、ミヤネ屋の映像を見ながらね、検証してきました。長い時間ね、脱線しながらでしたけども、お付き合いくださりね、ありがとうございました。ね、また、動画作っていきたいと思いますのでね、ぜひチャンネル登録をお願いしたいと思います。長々とね、ご視聴ありがとうございました。